超きれい好きな動物参戦。第3位、アライグマ。食べ物を水で洗う習性があるこの動物は清潔好きで有名。実は衛生のためではなく、手の感覚を高めて食べ物の状態を確認しているんだ。第2位、ウサギ。毛づくろいが大好きで、1日に何度も体を舐めてきれいにする。耳の後ろまでしっかり清潔に保つ姿はまるでシャワーを浴びているよう。第1位、ネズミ。意外かもしれないけど、実はとってもきれい好き。1日に何時間も毛づくろいに費やし、仲間同士で毛づくろいし合うこともある。体臭を消して天敵から身を守る知恵なんだ。